こんにちは、僕プーだよ。やあ、今日は何して遊ぶ？はい、ということでプーさんと絶対からやっていきたいと思います。まあ、ラビーと確かに料理してるイメージある。前回が何のお話だったっけ。花畑でかくれんぼが前回だよね。じゃ今回これか、本の中の冒険。はい、クリストファー・ロビンが来たよ。かわいい、大好き。今日はクリストファー・ロビンが僕たちに本を読んでくれる日。クリストファー・ロビンが本を開くと僕は、言い方異常だよね、私ね。僕は胸がドキンドキンとする。ピグレットは耳がピンとなるんだって。なぜだろう。かわいい。僕には本に何が書いてあるのかちっともわからないけど、クリストファー・ロビンはいつもいろんなお話を読んでくれるんだ。今日はどんなお話かな。もう待ちきれないや。これ簡単。この隠れプーはめっちゃ簡単。なんだか僕とっても眠くなってきちゃったみたい。めかわいい。クリストファー・ロビンの本の中だって。なんだかとってもいい匂いがするよ。蜂蜜の池がある。美味しそう。蜂蜜。何の音？かわいい。足ベタベタになりそう。ここ隠れプーないんだ。わあ、ハチさんが追いかけてくるよ。助けて。わあの言い方好き。わあ。かわいい。あ、ここいるよね。あ、これだ。はい。はあ、はあ、はあ、はあ。ああ、びっくりした。僕が蜂蜜を見つけると蜂さんも僕を見つけるんだ。疲れちゃった。うんと、やった。かわいい。うんと、やった。うんと、やった。なに、ほんとめっちゃかわいい。蜂蜜も、あ、これね。ほんとかわいい。プーってば、どうしたの。あれ、僕どうしたんだろう。クリストファー・ロビンは来てるよ、だって。え、クリストファー・ロビンは出てこないの。ティガー全然喋んだよね。あ、出てきたよ。ドキドキしてワクワクしてムズムズしてピンとする素敵な話を、さあみんな集まってお話を読んでもらおう。本を読む日のパーティーが始まるよ。かわいい。え、これ隠れプー。あ、これか。クリストファー・ロビン羨ましかったもんな、ちっちゃい頃。なんか。あ、今回一発でいけたね。隠れプー。やっぱまあ慣れてきたこともあるよね、このゲームはね。いや、本のためだけに集まるなんてほんと素敵だよね。現実じゃなかなかないよね。もうなんか年々活字も読めなくなってきたしさ。なんだろうね、多分電子書籍だって読めるのかなと思うけど、本で読むのがもう、美味しそう。今回待って、あ、でも、ピザはな、チーズがな、ヘルシーね、サイチップだって、これは嬉しいよね。
スライスしよう。レンコンは好き。意外にね。ごぼうはね、なんだろう、調理方法によるかな。でも私何でも揚げたら美味しい精神の人だから、多分チップスにしたら美味しいと思う、うん、はい。レンコンもスライスしましょう。レンコンはいいよね。からしレンコンは好きじゃないけど。はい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 、はい、これ別にね、なんか作ろうと思えばすぐ作れるよね。はい、あえよう。野菜、オリーブオイル大さじ2と塩、ふんふんふん。あ、オーブンで焼くのね。これはヘルシーだね。え、超簡単じゃん。おお、こりゃ驚いた。とてもうまいじゃないか。料理自慢のわしもびっくりだ。ほんとね。超簡単。これなら全然作りたい。もっちり生地の手作りピザ。まあ、これあれじゃない、万人受けするでもメニューよね。私に刺さってないだけで。あ、でも生地から作るんだ、本格的。ふふんとか言っちゃって、塗る前の分量、ほん、あ、輸入小麦粉と国産小麦粉で違うんだ、すごいわね。え、なんかなかなかこういうこともさ、しないからさ、現実でね。ちょっと混ざりが悪いわよ。タッチペン死んでんのかなと思うもんね。この作業ね、地味にね、あれなのよ。私あんまタッチペンをね、すごい使うゲームって歴代やってこなかったからさ、なるほど、こうね、はいはいはい、横ね、はいはい、あ、次上、ちょっとリズミカルにって言ってんのに、私全然リズミカルじゃない、ごめんなさい、もっとリズミカルに、はい、頑張って私、よし。そうよ、ここにも判定はあるんだからね、一応ね、発酵させよう。2倍の大きさになるまで60分。はい。うす、早っ。トマトソースを作ろう。もうトマトの原型がないぐらい潰してほしい。私トマトだなーっていうの分かるの嫌なのよ。なんて言うんだろう。でも結構いない？トマト潰したら食べれるけど、でも食感がダメみたいな人。私それなのよね。何これ、ふんふんふん。急いで次のステップに移ります。あ、待って、オールいる、かわいい。え、何？握り拳パンチして、おらおらおら。パンチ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 。もうこれこそ日頃のストレスよ、3よね。で、オーブンで焼くのね。冷蔵庫に入れとくといいんだ。家でピザなんて焼いたことない。家でピザって言ったらさ、あれだよね。
私は食べないんだけど、スーパーに売ってるなんかなんていうのあれトースターとかに放り込んだらいいよっていうやつぐらいしか。あ、でもお肉乗せないの？お肉乗せないみたい。それはちょっと物足りないんじゃない？蜂蜜余ってたら僕に分けてくれない？蜂蜜使ってないのよこれ次が桜色のスムージー、これ多分美味しいと思う。ピグレット色のスムージーを作る。なんかこの間もピグレットあれじゃなかった？ピグレット推しね、このゲームね。あ、すごいね、1パック分も使うの？めっちゃ使うやん。大変よこれ、1パック分もね。オレンジ2個は皮むいて果肉を出します。へえ。私全然薄皮っていいよって感じ。あ、超簡単これね。あ、もう超簡単、秒だよこんなの。いい匂いだね。だね。あ、いいな、いちごのスムージーは。はい。いいですね。のんびりプーさん、かわいい。はい、ということで。これさ、戻る戻る。よいしょ。ではでは、今回はこれで終わろうかなと。次回は終わった後、プーさんのね、家をね、あれしようかなと思います。はい、じゃあこれで終わりたいと思います。バイバイ。